だいたい昭和の初め頃までこの五箇山の家は一軒も残らず全部が正直でした。僕ら子供時代にはトタン屋根とか瓦屋根が一軒もなかった。五箇山白川郷とね、この川沿いに1800棟ほどの合掌造りがあった。昭和された合掌造りの中でもこの家は最も古いだと言われます。建てられて400年も経つとこう伝えられます。400年も前に建てられた家がそのまま残ってるという。竹のすのこを切って作った。青竹がすすけて黒くなった。これ楽器なんですよ。1、2、3、4とこう歌いましてね。こきりこの竹はしきすうごぶにゃ長いはそれのからかいや窓の三さもねねねこで羽の三さもねねねこでこきりこと簡単ですが進めます。後からお入りになられました方は改め